はい、YouTube 声量チャンネルです。今日はバファローズフィールド。はい。今日はバファローズの魅力について語ってもらおうかと思います。魅力。もうね、ズバリ言ったら球界屈指の右腕山本由伸投手がいて、そして球界屈指のね、好打者吉田正尚選手がいるってことが一番だね。この2人がね、やっぱりオリンピック、まあ、日本代表に選ばれてるっていう、まあ、日本の今やもう球界の軸になる選手がもうオリックスにどしっといるっていうのが一番の魅力じゃないかな。うん、オリックスの好調なのもやっぱりその2人によるところが大きいんじゃないですかね。好調さっていうのは、まあ、チームはね全体で戦うわけだから、その当然つなぎ、まあ、先発からね中継ぎ投手抑えまでのバランスと、それから打線だったらその吉田正尚選手を軸とした、ラインナップの中でのつながり、これが噛み合わないとなかなか勝てないっていうのはあるけど、ただ強さっていうのは波はやっぱあるけども、やっとちょっと少しずつだけど戦い方が見えてきたかなっていうのは、この、まあ、前の YouTube でも話したけども、1番2番でスピードとちょっと長打がね生きるようなラインナップが組めてるのも安定してきてるっていうのも強さには、だけど僕もっと後半ねオリックスが強くなっていくにはやっぱそのスピードがね、スピードのある選手があともう一人入るだけでねかなり強くなるっていうふうには感じてるんだよね。スピードがある選手って言ったら福田選手が挙げられますけど、いや福田選手も一番打ってるでしょ。でもう一人やっぱりその足が使える、まあ今西浦選手がねオペした後でリハビリまでまだ時間かなりかかるだろうから、だけど西浦選手とか、今西野選手とかね、それから小田、まあ、小田選手も本来ならレギュラーになれる選手だからね、なかなかのね足を持ってるんで、あと後藤俊太選手、後藤選手頑張ってほしいんだよ。彼はやっぱスピードもあるしパワーもあるから、そういったところでもう一人スピードでこうチャンスメイクして塁を駆け回す形ができると、打線がちょっとこう打線は水物っていうじゃん、だからそのちょっとこう打線にかけるようが来た時もこう駆け回すというか、スチールして駆け回していって、でピッチャーにプレッシャーをかけていくと。だから、まあ、野球、まあ、このチャンネルをきっかけにしてさ、野球知らない人もオリックスをね、オリンピックを機に、だからこれを山本投手と吉田正尚選手をね、山本由伸と吉田正尚というこの両選手を見て興味を持ってもらって、オリックスのファンにどんどんなってほしいそういうふうに感じるから、オリックスの魅力ってそこですね。オリックスって京セラと、ソフトモットに本拠地持ってるっていうのも、結構魅力だよね。だから、まあ、ホットモットのさ時代のファン多いじゃない、あのブルーウェーブからのね、まあ、僕はあそこのスタジアムもメジャーリーグに近いスタジアムでね、なんかこうメジャーリーグの球場みたいなんだよ、だからすごく好きだけども、まあ、その、まあ、大阪と神戸でこう2つのね、フランチャイズがあるみたいなところもオリックスの魅力だよね、まあ、僕はまあ、いろんなことあったけど、やっぱりこう伝統もそうだけど、それだけじゃなくて今の新しいオリックスバファローズの魅力っていうのを、なんかこう関西でどんどん広めていきたいし、逆に関西だけじゃなくて、全国的にこうね、みんなに広めていけたらななんて思う、まあ、今日はオリックスの魅力について語ったけど、なんか他に質問あったら受け付けますよ。何でしょう。オリックスがこれからもう5年、10年後にどんなチームになっていると思いますか。どんなチームになっているかっていうと、選手はね、例えばドラフトとかでの取り方とかすごくうまいよね。選手はきちっとできてくるんだけど、フロントとやっぱり、監督、
の、 そのやっぱりこうコンビネーションというか、そこがガッチリこう合わないとなかなか大きな飛躍はちょっとね。ただこう世代的に言うと、今中島さとしさんという、まあ、阪急、そして、ねいろいろパリーグってアメリカにも行かれて勉強された方がなって地ならしをされて、でまあ次の代の監督が誰になるのか、まあ、そこがすごい大きなポイント。まあ今次の代の監督の話をしてもしょうがないけど、でもここで中島さとし監督がきちっとしたベースボールのこう地についた形をが作れればですね、うん、間違いなく5年後10年後には、まあ、常に首位を争えるチームになると思う。てか首位を争えるチームなのよ、オリックスって。人は揃ってます。いやもう選手だけ見たってすごいクオリティが高いわけですよ。でだから結局みんなのプロ野球関係者も、何か起こったらオリックスは行くよって言ってるわけだから、だからそれを監督とかコーチ、その体制というかフロントとがっちり固まったときはちょっと上昇軍団になる可能性はあるよ。そういうふうにも僕は見てるけどね。じゃあオリックスを、今から見始める人に対して、何かあの最後にコメントだけもらってもいいですか？野球ってね、やっぱり個々の個のスポーツだと思うんですよ。一人一人がね、まあ、みんなが集まって技術を競って戦うんだけども、人間性っていうのがね、やっぱり野球人としてあるんですよね。だから野球知らない人が見てくれた時に、オリックスの選手って本当に人間がいいんですよ、みんな、人間性がみんないいので、そこをぜひ見ていただきたいというのは。人間性ですね。人間性です。人間がまずできてるっていうことがね、オリックスのあのチームのなんか一つの魅力だから、みんな好きだ。みんな好き、そういうことです。だからそこで人間性を見てもらいたい。笑顔一つね、歯を食いしばってる表情一つね見るとね、オリックスの選手がねいかにね純粋かっていうのがね分かると、そのように感じてますからね。ぜひそこを見てもらいたいということですね。はい、ありがとうございました。はい、じゃあそういうことでバファローズの魅力、ぜひね山本由伸投手と吉田正尚選手のね、活躍に期待してください。そういうことでバファローズフィールドでした。次のチャンネルでした。